部長です。紬だよ。今回から山口県平和動物園だよ。日本が舞台だな。ある意味すごいね。すごいニュースよ。アメリカでの私たちの活動が世界動物園協会と動物学機構とそれに類する数々の団体の目に留まったの。それで緊急事態に対処するために助けを要請してきたの。最近日本のとある動物園はどうしても必要な修理の費用を払いたくないからって放棄されちゃったの。前のオーナーが誰だかあなたにも見当がつくわよね。ミスター・マイヤーズよ。ドミニク・マイヤーズ、わかるでしょ。ごめんね、あなた反応しないんだもの。ちなみに彼が放棄して私が買い取らざるを得なかった動物園はここが初めてじゃないわ。それはともかく幸い全ての動物たちはきちんとケアされて健康状態はいいわ。でもいつまでもそのままというわけにはいかないから、すぐに修理作業に入って動物たちに住処を返してあげなくちゃ。厳密に言うとゾウガメは甲羅という住処があるんだけどねさあ、やることは盛りだくさんで時間はほとんどないわよ。それにお金はもっとないからローンを組まなきゃ。ローンを組むのが前提なんだね。想像するに資金は少ない状態からスタートだろうな。始まってから考えようか。いつも通り目標の確認から。今回の目標は少ないね。救助動物、評判はこれまでもやってきたことだな。飼育エリアの柵を完成させるっていうのは初めてだね。どんなことしないといけないんだろう。やりながら考えるしかないな。とりあえず始めてみればわかるかな。むしろそうならないと困るけど。次にシルバーゴールド目標も軽く確認しておこうか。シルバーにライドの目標があるね。乗り物系はこれまでやってきた中にもあったからやれなくないだろう。あとゴールドの方に変わった目標があるね。ローンも全額返済する。だが本当にここではローンを借りる前提なんだね。借りずに進めたらどうなるのかは気になるけど。おそらく無理なんじゃないか。さてマップも確認しておこうか。上空から見ると広く見えるよね。でも実際には使えないと思われる。あとすでに施設は一通り完成してそう。基本的には建て直しがメインのようだからな。そのあたり他の情報も確認しないと何とも言えないね。ちなみになんで山口県になったんだろう。海外の人から見たら山口なんてよくわからないだろうに。俺にもわからん。今度は警告の内容を確認しよう。獣医と飼育員がいないようだな。それなら雇えばいいね。まだ4000ドルもあるし。それを使ってしまうともう資金はなくなりそうだな。ローンを借りずに進められないかな。今度は動物を確認しておいた方がいい。動物の状態はいいとか言ってたけど、純濃度は決して高くはないな。ちょっとエリアを見直した方がいいのかな。少なくとも 100% になっている項目はないな。充実品はしょうがないのかもしれないけど。エリアの広さは問題なさそうだな。細かいところはおいおい見ていかないといけないね。問題も分かったところで手を打っていこう。まずはスタッフから。獣医と飼育員だな。あと使っていない施設は止めておこう。お金がないからな。一旦クジャクの近くのエリアだけ有効になったかな。では動物園をオープンしよう。クローズしてたのか。実は攻略サイト見てたから知ってた。まずはクジャクエリアの見直しから。フェンスの高さを調整しておくよ。逃げられたりすると余計にお金がかかるから。高さを調整。さっきズペディアで必要な高さは確認しておいた。あとはエリア内の備品だけど。とりあえずシェルター。これ以外は研究しないとどうしようもないから、裏で研究を進めつつエリアを充実されせばいいよね。ないものはしょうがないからな。そういえば店も閉まってるんだよね。空いていないのに行列ができているんだ。とりあえずお店をオープン。販売員は別途手配だな。一旦このエリアはオープンさせるよ。今後も行列ができているお店は随時オープンさせていくね。トイレも閉じてるからオープンしないと。これで大丈夫そうだな。そういえば整備士を雇っていなかったので雇わないと。
各施設の修理には必須だからな。今は一人でいいかな。本当に資金がなくなってきたな。もうそろそろローンを考えないと。やっぱりお金稼ぎといえば展示動物だね。すでに展示場は用意されているな。クジャクの近くのところに入れていこう。飼育員も一人しかいないし。やっぱり繁殖しやすいカミキリだね。お金がなくなってきたな。寄付は間に合わないだろうな。ということでお金を借りに行こう。5万ドル借りられるな。毎年の返済額は一番小さくしとかないとね。これ以上低くできないようだな。25年も返さないといけないのか。奨学金みたい。 2% だと奨学金よりも利息はかからないな。お金も増えたのでもう一つ展示動物を。虫から選ぼうとしているのか。トレードでお金を増やしたいしね。ゴキブリか。今は感情よりもお金だよ。それで構わないな。あれ、柵の完成が終わってる。整備士がやってくれたんだろう。全ての修理が終わった。それにしては早すぎるな。実際どうなんだろうね。もうそろそろ次の動物を考えないと。まずは救助動物に何がいるか確認だな。トラ、トカゲ、オオカミ、ニハラ、インドサイ。この中からどれにするんだ。すでにある近くのエリアから言うとサイが無難かな。後で見直すことも考えてな。確かにここは人気の動物を配置したいところだね。今稼働していない施設にまで電力を送っているようだから、不要な変圧器は一旦停止させておこうと思う。電気代もバカにならないからな。この動物園はうまく変圧器を隠してるね。その分選択しづらい。ある意味配置方法の見本だな。こだわって動物園を作るならこうって感じ。だいたい大丈夫かな。一番止まってほしくないところは早めに修理を依頼しておこう。今いるクジャクの順応度を改善しておこう。一番いいのは群れを増やすことだな。こうやってネット最低8は必要そうに見えるけど、数字上は4から20とあるな。とりあえずオスメス2羽ずつ追加しようかな。1羽だけ先に入れちゃった。まとめて配置し直し。あとは入ってくるのを待つだけだね。他の救助動物も受け入れを開始しよう。まだ飼育員が1人しかいないが大丈夫か。無理が発生しないように気をつけるよ。トカゲならこのエリアで大丈夫そう。これで手配が済んだね。2匹入れちゃったから広さが大丈夫かは気になるけど。広げるのは難しいからな。ワークショップもあるから整備士に研究もしてもらいたい。整備士は結構忙しいからな。だから1人追加。これで電力の研究をしてもらおう。今回の目標に再生可能エネルギーの項目はないぞ。景観の問題でそうそう変圧器を置けないから、ソーラーパネルを早めに開発してもらいたい。トカゲの隣のエリアにももうそろそろ入れたいな。今とラトニアラをセットで受け取ったようだぞ。でも配置は一緒にしないよ。このエリアは2班に入ってもらおう。救助動物の受け入れも折り返しだな。今回はスムーズだ。
らに近くのエリアにも受け入れ。虎か狼になるわけだが、狼の予定。こっちの手配も完了。残った虎をどうするかだな。さすがに飼育員一人じゃ回らなくなってきた。特に紙切りのところが汚れやすいし。資金面も安定しているし大丈夫だろう。一旦は一人追加で。まだ勤務エリアは設定しないんだな。そのうち設定すると思う。この動物園広いし。とりあえず紙切りのところ掃除してくれてよかった。もうそろそろ虎を受け入れようと思う。ここはサイのエリアだが、奥に引っ越してもらって人気スポットに虎を入れちゃう。これで全ての救助動物の手配が済んだ。エリアに入ってくれば目標達成だな。全ての救助動物の受け入れ達成。あっさりだな。お金の問題を除けば新しいエリアを作ったりとかないし、楽に進められると思う。このシナリオは資金面にフォーカスが当たっていたってことだな。動物に関しては園内が整ってきたから、今度は人だね。今不足してそうな人たちを追加。そして勤務エリアを設定。今回は個別指定じゃなく範囲指定で。どんな感じにするんだ。大きく4つのエリアに分ける予定。確かスタッフルームも4つあったと思うし。一部の施設は被るように作るんだな。そうなるね。研究施設は気をつけないとな。一応勤務エリアを設定しない人に研究はやってもらおうと思う。あとは個人に勤務エリアを設定。こんな感じでしばらくは運用してみようと思う。奥のエリアに鞘を移したのはいいけど、水問題が出ちゃってる。水処理施設の範囲外だな。だから施設を置いて対処しようと思う。なかなか置き場が見つからない感じだな。すでに詰め込まれてるからね。植物をどかして配置してみる。電力が来てないな。変圧器はこれ以上増やしたくないから、水処理施設の場所を考えないと。ちょうどスタッフしか来ない場所だけど、置けた。あとは止めていた変圧器を稼働させれば、水問題も大丈夫そう。勤務エリアも大丈夫そうだな。さっきも飼育員を追加したけど、紙切りまで手が回らなさそう。もう一人追加して対処してもらおう。掃除に行ってくれた。これで大丈夫だろう。紙切りはトレードに向いてるけど、ほんと掃除が大変。まあすごい。この場所をすっかり変えてしまったのね。動物たちが飼育エリアで幸せそうに過ごしているのを見られてとても嬉しいわ。さっき聞いた話によると、ミスター・マイヤーズはこの動物園を売却した時にかなりの借金を抱えていたそうよ。残念ながらこれからそれを払うのは私たちなの。明るいニュースがあるわ。動物の一団がついさっきパークに到着したの。しっかり新しい住処にならしてあげて。借金についてはあまり心配しなくていいから。借金を気にしなくていいか。キャッシュフローは安定しているだろう。そうだね。実際そのキャッシュフローを安定させるのが大変だったわけだけど、まとめて修理したり動物を入れなかったのが良かったみたい。とにかくブロンズ目標達成だな。次回からは使わなかったエリアも活用するんだな。そうなるね。20頭も受け入れないといけないし。じゃあ次回に向けて裏で作戦を練っておいた方がいいな。あんまり残業したくないんだけどね。とりあえず今回はここまで。見てくれてありがとう。じゃあね。次回も見てください。